新番組太陽にほえろ。型破りの刑事たちが都会の谷間を舞台に男同士で渡り合う悪への挑戦。ちょっと君、これそう、君こいつかならね、あっちよ。違うの？ごめんなさい。見かけはどうでも刑事は腕さ。今日に命を燃やす新米刑事がベテラン刑事に囲まれて激しく燃やす正義への情熱。若さゆえにあらゆる可能性を信じ、強さゆえに恐れを知らない彼ら。裕次郎と証券を中心に魅力の男たちが巻き起こす大型アクション。撃てよ、撃てるなら撃ってるってんだよ。太陽に吠えろ、来週この時間にでっかく登場。どうぞご期待ください。ねえ、無銭飲食の刑事さんってどんな人？今留置場の中よ。変なの来やがったな。マカロニの後はジーパンやろうか。俺の空手は二段だそうだよ。まあ楽しみだな。次回太陽に吠えろ、ジーパン刑事登場にご期待ください。進歩、その愛と死にご期待ください。ジーパン亡き後、銃は左利き、百発百中、柔道は四段のガッツな男、テキサス刑事登場。新任早々、かつての上司は何者かによって爆死。テキサス刑事の心は刑事の職務と復讐の間にさまよう。次回太陽に吠えろ、テキサス刑事登場にご期待ください。若き刑事のギラつく捜査への執念は平穏な日々を嫌い、周囲を騒音に巻き込む。港の横、横浜、横須賀。田口亮、テキサスに殺人容疑をかけたまだ日浅き刑事。激しくぶつかり合う瞳の中に青春の汗が滴り、新たな明日を見つける七曲署へ赴任。新刑事に宮内潤、そのおばさんに都町長を迎えて送る太陽に吠えろ、ボンボン刑事登場にご期待ください。自らの名誉と栄光をかなぐり捨て、正義と信念のため、その情熱を燃やし続けた一人の若者、七曲署捜査一係刑事三上潤。輝かしい青春の最中、燃え尽きる27歳の命。太陽に吠えろ、テキサスは死なずにご期待ください。ああ、こいつから殺人未遂犯人は。あ、そのようです。ようです？すごい奴がやってきた。テキサス亡き後の一係に配属された滝刑事。断るごとに一係の捜査に反抗するその行動。俺には捜査をさせないってことか。そうだ。少なくとも職権乱用や暴走行為は二度と許さん。反抗刑事、沖雅也のスコッチ刑事登場にご期待ください。平和なひととき、二人の愛。
一瞬にして崩れ去る時、頬を伝う一粒の涙、太陽に吠えろ、さらばスコッチ、ご期待ください。大都会の朝にやってきた男、ロッキー刑事。その燃える個性は一係の刑事たちと激しくぶつかり合いながらも、やがて絶妙のチームワークに溶け込んでいく。さあロッキー、悪を撃て。太陽に吠えろ、ロッキー刑事登場にご期待ください。時は止まった。ボンは今静止した時間の中。暑い、暑いな。13日金曜日、ボン最後の日にご期待ください。ボンが殉職して丸5日が経った。必死の捜査は続く。そこにもう一人、捜査に執念を燃やす若者がいた。五代純、あだ名はスニーカー。太陽に吠えろ、スニーカー刑事登場にご期待ください。緊急指令、殺人強盗事件発生、新宿八百屋町に。仲間割れから起こる第2第3の殺人、常磐、そして沖縄へと捜査網は広がる。俺をマークするやつ、お前は誰だ。太陽に吠えろ、廃墟の決闘、ご期待ください。滝隆一、再び七曲所勤務を命ぜられました。スコッチ再び登場。殺人強盗犯人を追ったスニーカー、そしてスコッチとの出会い。沖縄久米島を舞台に、太陽に吠えろ400回、スコッチ in 沖縄、ご期待ください。恋人が帰国する日であった。事故です、事故、東京の七曲所、島刑事。はい、はい、そうです、即死です。あっけなく命の幕を閉じる刑事。太陽に吠えろ、島刑事よ、とはご期待ください。